てない相手ではない。あれ確か1点差で勝ってるしね。さあ9回の裏、よし、あーこれセンターフライになりそう。あー無理か、これセンターやってんだな。これベンジョーね、そうなんだよ、あいつ打ちにくいからな。よし、もうちょっとボール球で釣るか、フォーク引っ掛けてくんねえかな、これ低めの。 OK ナイス。うわ持ちだ来た、長打が怖いんだよな、長打が。よし、やばい、取れ、小部屋、無理か、まずい、ワンアウト1、2塁か。福部へ来た、福部ファールか、よし、うん、これちょっとサード踏みましょうか、これはセーフだな。まあ、セカンド投げたらちょっとセーフだったかもしれないしね。こいつ肩そんなないし、今のはちょっとやばい、うー返すな、せめて、やべやべ、満塁になっちゃった。こいつはまずい、ちょっと初球にストライク入れるのをやめよう。一回と打ち癖、いやちょっと投げちゃったわ、打ち癖みたいなのがついてるよこいつら。うわやばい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 、まずかまずかまずか、なんか覚醒し始めた。おや、阿部さん来た、阿部さん。下位打線とは思えない打撃能力を持ってる阿部さん。やばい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 。まあ、なんとか入れていく。やばい、取ってくれ。うー、無理か。うわー、追いつかれた。最悪や。やばい、ちょっと待って、9回の裏ってことはこれ、捉えたら負けや。どうしようもない。やばいやばいやばい、やめてくれマジで、やめてくれ。ピッチャー、ま、変えようかな、なんか雨崎コントロール整わないからちょっと爪に変えるわ、うん、やばい、え、あ負けた。うわーマジかよ、押し出しで負けた。やり直すか、まさかの負け方。